さあ始まりました寿司企画天ぷらこと大村です。藤山こと藤田です。今回なんと、はい、我々寿司ボーイズに、うん、T シャツのお届け物が送られてきました。へー、急に吉本興業株式会社に、寿司ボーイズ様ということ衣類と、なのでこうメンバーそれぞれに T シャツをみたいな、オリジナル T シャツみたいですね。あ、なんかもう天ぷらさんからもう個々に、天ぷらさん、はい、私ですねこれね、あ、急に次忍びさんでした。藤山さんが来ると思ったら忍びさん、あ、ありがたい、はい、あ、次藤山先生、かき揚げさんだ。あれ、かき揚げさん、はい、桜鍋さん、白だ。ありがとうございます。なるほど、桜鍋さん、袴さん、ありがとうございます。袴さん、最後に藤山さん、あるんかい。なんかね、ないいじってんのかなと思ったら、俺だけないっていう流れかと思った。順番が妙なだけで、うん、ありがたい。それぞれ手紙もなんかありますよ。本当だ。ちょっとすごい不思議な方というか、天ぷらさんへって、うわ、何これ、もう直筆3枚、しっかり字も達筆。なんか、大村さんの相方の藤田さんが発した、もうあなたのこと大村さんの相方っていう感じの立ち位置になっちゃってますね。藤田さんが発した言葉をアルファベットにして T シャツやパーカーなどを作っては自分で着たり、友達や知り合いが欲しいと言ってくれたら少しお金をもらって販売したりしておりました。そんな僕を見ていた仲の良い先輩がいつも会うたびに、サドッコリでアパレルやればいいじゃん、お前ならできるよ、俺も協力するから一緒にサドッコリ有名にしようぜ、俺アパレル作るの夢だったんだと言ってくれていましたが、僕は趣味でシルクスクリーンプリントをやっていただけなので本気になることができずにマイペースにデザイン制作をしておりました。今回のこのサドルとブロッコリーのデザインはとてもシンプルで、ダサカワ T シャツ、ネタ T シャツとして作ったのですが、周りの方からの評判が良く、私も俺も作ってほしいという声がたくさんもらえたので、自分も楽しくなってどんどんやる気が出てきて調子に乗って DM を送らせていただきました。僕の方に DM が届きましてね、はー、いや、だからこんな感じ、まあ、ちょっと割愛させてもらいますが、お店の名前がね、サドッコリって名前らしい。要は皆さん知ってますか、僕がまあその滑らない話に出させてもらった時に2つ3つぐらい話した中の1つのお話で、藤田くんの発生した俺の言葉、そう、自転車のサドルを抜いてそこにブロッコリーを刺しておいたっていういたずらをして、陰で隠れて藤田の反応を見てたら、なんだよ俺のサドルねえじゃん、ブロッコリー使ってるっつって、すぐに俺に電話してきて、俺のサドッコリーはって言ったというあの伝説の、はいはい、あのフレーズをもうアパレルの、ね、2011年東京大学であの事件、はい、ありましたね。東京大学の学生が駐輪所で全部のサドル抜いて全部ブロッコリー刺してるっていう事件があったんです。あったって僕の話を受けてちょっと愉快犯な感じで、はいはいはい、で俺たちが言葉を出して、ちょっとこういうのはやめてくださいっていうのを声明を発表したんですよ。あ、はい、なるほど、このように、あ、サドルにブロッコリー刺さってる、ね、サドルブロッコリー、サドッコリー、これをもう具現化してくれたんだ。そうで、一応この会社の名前は大人になっても子供心は忘れずにいたずらやドッキリ遊び本気でやろうぞという意味も込めてサドッコリーと。おお、みんな一緒、あ、一緒だ、白もいいじゃん、はい、一緒だね、うん、一緒で、後ろにサドッコリって書いてある、サドッコリって書いてあってね、後ろが、さくらの後ろちょっと見せて、違うじゃん、そこだけ、本当だ、 DJ アキ、ビッチって書いてある、ビッチ、ちょっと違うね、おお、いやありがたいですよね、可愛らしい、ありがたい、ちょっとね、この方とズームつないで、お話できるということなんで、つないでみましょうよ。あ、あ、どうも、あ、どうも、どうも、どうも、山本さんですか、はい、ありがとうございます、この度は、いや、こちらこそありがとうございます。なるほど、なんか今ね、これ届きまして、今届いたばっかなんですよ。いや、違います、あ、はい、本当ですか、結構、うん、ね、1週間前まで届いていて、あ、そうなんですね、うん、いや、ありがとうございます、ようやくね、手元に届けられたということで、はい、わ、すごい、本当に届いたんだ、いや、嬉しいですけど、初めてね、お顔とか拝見させてもらいますけれども意外と
いかちい人ですね。全然いかつくないです。はい、全然いかつくないんですけど。帽子と年を取ったらと、ね、いかつくない。優しい顔立ちで。はいはいはい。こういうなんか T シャツ作りやってるんですか。なんかもう趣味でやってたんですけど、ちょっと一人一人に手紙書いたんですけど、それを読んでもらって、はい。今手紙読みましたよ。はい、あ、ちょっと全部読めなかったけど、さっき言ってた。手伝ってくれた先輩が亡くなってしまったんですか。はい、あ、そうなんですよ。うわ、うわ、そうなんだ。まあ、全然そのなんていうんですかね、はい、暗い感じになってほしくないんですけど、はい、一緒にね頑張ろうって言ってくれてた先輩がいて、本当に4月の25日に亡くなってしまって、そうちょうどね T シャツを作って送ろうとしてた時ぐらいだったんですよ。その先輩がね、トータルテンボスさんすごい好きで、僕も好きだ、はい、めちゃめちゃ好きなんですけど、はい、それでこのことをまあね、大村さんとコンタクトが取れて送らせてもらえるってことが伝えることができずにちょっと亡くなってしまって、そこがね悔しいんですけど、まあその分先輩のこともあるんで、ちょっとこれから力を入れていろいろやっていこうかなっていうふうに思ってて、意思を引き継いでね。そうなんですよ。はいはい、はい、いや先輩って言っても お若いですよね、おそらく先輩も。そうですね、35でしたね。はい、若くしてね、ちょっと病気で、はい、亡くなっちゃったんですけど、 T シャツいただいた喜びの声をね先輩にも伝えなかったなって思ったんですけれども、はあ、いえいえ、親御さんも多分動画とか見てくれると思うんで、それで励みになると思います。いや本当にありがとうございます。いやいや、こちらこそありがとうございます。サドッコリって胸にも書いてあるし ね、うん、あ、そうなんですよ、これ立ち上げてるんだ。ちなみにこれって、例えば、はい、T シャツだけじゃなくて今僕が着てる服とかにこうプリントとかも可能なんですか。はい、あ、できます。あ、ちょっとお願いしようかな。あ、もうぜひお願いします。本当にこれ嘘じゃなくて、うん、これね、はい、ディッキーズのこうワークシャツなんですけど、はい、あ、はい、なんかこうプリントをつけようかなって思ってたんですよ。うで今いろんなこう携帯サイトで、うん、その衣類へのプリントを調べてて、うん、どこがいいかなっていうのを、うん、だから本当に渡りに船なんですよね。わお、ちょうどだ。だからちょっとお願いしますよ、それは。いや本当にやらせてください、はい、まあ、個人的なもんなんでね。なんか我々のねグッズもね、山本さんがやっていただけるとね。そうですね。あ、それはめちゃめちゃやりたいです、ね。そうなんですよ。T シャツをね作ろうかみたいな話もしてて、ね、でこちらの手紙の方にね、うん、なんでしょうかね、僕のファッションが好きなので服のデザインしてもらえませんかって。おお、なかなか、ね、はい、昨日、うん、配信された動画見たんですけど、はいはい、桜鍋さんの、はいはい、そう、あれ僕投票4番にしたんですけど、はいはいはい、藤山さんのやつ、はい、あれもねいいなと思ってて、前から動画出てる時の T シャツとかそういう格好が結構好きだったんですよ、僕個人的に。確かに藤山系統というか、あ、俺そっちの才能あったん。なんか、なんかね、ゆるい感じの、うん、昔前が来てた感じのなんか、そうですね、嬉しいな、なんか渋谷系と言われて一生懸命渋谷系というキャッチフレーズに自分たちから進んでいった時の来てたようなね。意外と渋谷系って言われてましたよね。ファッションリーダーになってたんだな、嬉しい。ご満悦になってるんだよ。いや、ご満悦ですよ、そら。いや、でもありがたいですよね、寿司ボーイズのそんな投票までしてくれてて。そうですね。なんか好きな動画ありますか、寿司ボーイズの。あ、動画ですか。ええ、ラジオ の、うん、心霊ドッキリ。はいはい、藤山の耳だけに怖い声がね。そのね、事前に振りでもちゃんとディレクターに怖い話させてもらってね、ここ出るんだよみたいな振り入れといての、はい、藤山の耳にだけに助けてみたいなだっけ。ボル塾の今ボル塾の今のボル塾の今産休してる子が、当時猫塾だったのかな。猫塾、はい、あ、猫塾という今ボル塾の今いない子がお化け役として、はい、お化けオーディションに合格してね。これはちょっと山本さんに聞きたいんですけど、まあいろいろ動画を見ていただいてるじゃないですか。はい、やっぱ書き上げってムカつくんですか。いや、なんてこと聞いてんすか。なんてこと視聴者の方に聞いてんすか。一回聞かせてください。ちょっと一つね、いいですか。はい、
かけ焼きさん めちゃくちゃ好きなんですよ。酔っ払ってこうなんか大先輩とかにね、はい、こうダメ出しするみたいなとこも結構好きなんですけど、はい、桜鍋さんのやつ、あ、はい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 、マネキンをそのまま持ってったっていうのはちょっとなんかないな、ちょっとやってんな、これ生の意見よ、めちゃくちゃ生の意見ですごい嫌だな、あの直接面と向かって言ってるから、はい、そうでしたね、代表の意見だと思うよ、視聴者の、そうそう、しかもその好きでいてくれくださってるのに、あの行動は本当になかったってことですね、だってね、あれマネキンのまんま、もうまんま持ってるのはなしだけど、マネキンのまんまやればトップだったのに余計なもの足してね、そうですね、余計なもの足して、あれが本当余計なの、はい、あれ以外も100点だったもん、そんなこと言ってなかったのに最初はかき揚げさんはそういうイメージですか、さくらさんなんかどうですか、イメージは、いや、さくらさん、あ、どうも、あのさくらさんのやつだけね、白の T シャツで、はい、うん、ロゴがちょっと違うんですけど、はい、女性の方にはそれで、ね、お渡ししてるんですけど、女性なのに背中にビッチと、掲げて歩かなければいけないとそうです、素晴らしい、そうなんですよ、いいですね、これ着させてもらいます、さくらさんって、あの芸人さんなんですよね、はい、そうなんです、そう、あのさくらさんのネタをなんか前さくらさんのなんか、ルームシェアしてる部屋に行って、はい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 、チャイナドレスをなんか着てちょっとやりかけた動画あったじゃないですか、はいはいはい、で途中でなんか、あ、ちょっとセリフ忘れちゃったみたいな感じだったと思うんですけど、はい、あれの完全版を見てみたいですね、あ、すごい記憶力、まあ、俺たちも忘れてた、あれだから結局、完全版がないんですよ、サグラダファミリアって知ってます、スペインの完成しない建物みたいな、ああいうもんなんですよね、建築途中ね、はい、建築途中の、だからまだ完成してないネタっていうね、もうずっと完成することはないんじゃないかなっていう、途中、はい、しのびさんとさくらさんの、ね、ね、討論会みたいなあったじゃないですか、はいはい、うん、あれ見てもっと好きになりましたね、なんかあれ見て、どっちを、さくらさんを、いや、どっちも好きになりましたね、だいたい人間らしいなというか、あ、まあまあ人間味ありますけど、だってあの回は誰も得しなかった回ですよ、なんで流しちゃったんだ、あれよ僕の責任でもありますから、あれを流したの、流しちゃったんだろうと思ってる、誰も得しなかったなって、うん、ね、でも優しいこと言ってくれるね、はい、うん、袴どうですか、新メンバー袴は、はい、あ、そうですね、僕最初本当に全然興味なかったんですけどでも最近なんか見てて、あ、いや、袴さんがいないと寿司ボーイズじゃないなって思い始めて、いや、そんなところまで、いいね、あのイタリアのね、あのネタはやっぱね、はい、面白いなって思いますよ、本当に、はい、いや、もう何でしょう、寿司ボーイズのめちゃくちゃいいお客さんですね、そうですねいや、大事にしてこうよ、はい、山本さんは話しちゃダメだと思うな、はい、うん、T シャツくれるし物欲で言うみたいな、物くれるし、これは大切にしてこう、物欲じゃないんですよ物欲で、あの、ね、今日って忍びさんいないんですか、いるんです、今ね、カメラを回してるんですよ、あ、そうなんですか、ええ、はい、なんか、言語ありますか、あ、いや、ないですないんかい、すいません、おります、ありがとうございます、いや、嬉しいね、でもこんな風に、はい、ありがとうございます、はい、T シャツの方着させてもらいますね、すいません、ありがとうございます、あ、お願いします、今後何か、なんかグッズ展開、また新たな展開あったら相談させてください、あ、お願いします、はい、ぜひぜひ、ありがとうございました、はい、山本さんでした、おはようございます、いや、言い方ですね、言い方ですね、本当にね、ということで、こんな感じで我々に何か物をくれると出演できるよという言い方が悪いですよ、そういうことを今回アピールしたかったとその動画でしかないですけど、そんな動画じゃない、熱い思いを持ってやってくれてるんで、出たければどんどん送ってくるように出たければ、先輩の気持ち考えるどう思われてるんですか冗談ですけれどもね、はい、本当にありがたい T シャツいただきましたんで、はい、今後ちょろちょろこういうのもね、うん、来て出ましょうよ、はい、そうですね、ということで、また来週、さよなら、あとはちょっとお伝えすることありましたね、あ、そうですね、あの寿司ボーイズの、寿司ゲーム、はい、桃鉄がいよいよ、サブチャンネルとして、はい、タイトル寿司ゲームというサブチャンネルが、まあ、できたし、でき
できたというか、まあ不法ですよね、うん、作るしかなかったというか作ってそっちに非法ですね、移動するしかなかったというか、祝チャンネル解説、祝チャンネル解説じゃないよ、もうえ非法でしょ、こんなの作らざるを得なかったよ、悲しい報告だよ、そんなことあるんだ、本来ならこの本チャンネルでずっとね、火水木でやっていこうとしたけど、はいね、あまりにも不評が、めでてえことじゃないですか、すごい不評だとあれがあることによっていたずらからも遠のかれて、うん登録者も減り、昔のいたずらに探りづらくなったみたいな、ししたあれがもうバーンあるから泣く泣くそういう意見があるんで、サブチャンネルを作って、はい、そっちだけで、あれは根強いファンいるんでね、うんうん、桃鉄は桃鉄で、はい、いるんですよ、いるんですよ、で我々も絶対やりかけたからには最後まで絶対やるって言ったんで、はい、こればっかりは100年絶対やるんで、はい、サブチャンネルの寿司ゲームの方今後よろしくお願いします。いつ解説するのかっていうのははっきり言えないのか、もうでも近々だよね、うん、まあはい、近々準備できたい、もしかしたらこれが流れてる頃にはできてるのか、できてる可能性もあるし、アップされてるのかもしれないということで、もしされてなかったらこれを報告とさせてください。いや本当できるだけ早くしてるんですよ、本当に早く撤退したいんですよいやそんな言い方ないよね、本当にやりたい気で、早く削除しないと、削除しない、恐ろしい、恐ろしいんで、どんどん遠のかれてる、そう手つけられない状態になってきてる、どんどん遠のかれてるんでね、早く削除しないといけない、早い削除を打ちましょう、はい、ということでこれからの寿司ボーイズよろしくお願いします、お願いします、ということで改めてまた来週、さよなら。